もう君真面目でしょうってなんかいきなり言い出して何も話してないそういうなんか小谷さんがその YouTube とかも見てるっていうのも最初聞いた時は結構意外だったですね、うん、クイズノックさんなんだと思って、うん、なんかさそういうさ偏見持たれること多いね自分はYouTube 見ないだろうとか麻雀しないだろうとか、どうしてもイメージがすごく真面目なイメージがある、うん、あるんですよその外から見てたら、うんうん、はい、なんかどうしてもイメージとしてはなんかやっぱり、うん、いつも小難しいことを考えてるみたいな、うん、なんかイメージがどうしても、うん、最初は本当に知らない頃はやっぱりどうしてもあったって感じですけど、うんうん、そうなんだ。でもさ、その最初の知らない頃ってさ、川尻くんの自分の接点ってブログとかでしょ多分。うん、川地くんもともとうちのお客さんだったわけじゃないですか。まあそうですね、はい、カーネルのレンタルからレンタルから買ってくれたじゃないですか、はい、でその時に自分に関する情報ってブログとかでしょ。そうですね、ブログとか、うん、新澤さんのブログ、うん、ウルトラプロジェクト、ね、そういう、ね、経緯で一応大について知ったわけじゃないですか、はい、問題はさ、小谷が硬いっていうのがどこから来てるって話でさあ、はい、まあ、新澤さんの、まあ、ブログがあって、あと自分のブログじゃん。で自分のパーソナリティが分かるのって、まあ、自分のブログだと思うんですよ。うん、まあそうです、ね、とするとあのブログを読んだ人は自分が硬いと思ってしまうっていう結論になるからそうですね、まあ、そう思われて悪いことは別にないけど、うん、もうちょっとソフトなねとこも見、うん、伝わっていいんじゃないっていう気はするよねだからまあこうやって大さんとこうよく接するようになって、そういうだからまあ僕の中で意外な一面がすごく多くて、なんかすごく面白いなっていうか、その日々知るごとにあそういう一面もあるんだみたいなのがあったりとかして、そう言ってもらうことは自分にとっても発見であるね。その自分は自分のことだからさ、それを特別って思わないし、改めてそうコメントしてくれるほどなんだっていうのはちょっとね気づきではあるよね、そのフィードバックをもらえる。LINE アットでは限定情報を配信中、友達追加は概要欄から。硬いイメージ、そう硬いイメージ、あと外見はそうなんだ、あの硬いんだって。ああ、はいはい、あのね、これ驚いた、あの教習所で免許を取りに行った時にさ、それをこうカチャンと座ったらさ、あの助手席の教習部のさ、あ君真面目でしょってなんかいきなり言い出して何も話してないらしいで言えば、もうこの外見と、まあ、こうシートベルトを締める素振りぐらいなの、ね、それだけで小谷さん真面目でしょうって、まあ共の人もさ、楽しくするためにいろいろ話しかけないとっていう意図は当然あると思うんだけど、それで真面目でしょうって、でしかも確信に近い真面目でしょうっていうニュアンスだったから、だからその辺の立ち振る舞い、外見的なところでもう自分は硬さを出してるのかもしれないね。雰囲気が硬いオーラというか、うん、っていうのはまああるのかもしれないね、うん、もうどうしようもないどうしようかあるのか分からない、あれ悪いところじゃないと思うんですけどね、うん、それが小谷さんらしさだと僕は思ってるんですけど、うんうん、それのバージー君は柔らかくていい、うん、そうですか、どういう印象でした最初は。最初は最初はあのは去年の1年前ぐらい、1年前の小江戸小江戸のエイドでお会いしたと思うんですけど、うんうん、その時とかどういう印象で、その時はまだちょっとエイドスタッフさんに忙しそうだったから、あんま正直そこまでちょっと話したけど、挨拶ぐらいで印象というまでは正直なかったのね、そのまあ普通の人、うん、で印象がちゃんとついたのはその後になんか東京来ました一緒に走りませんかで一緒に河川敷走った時、あの時はまあ真面目な、でもこうやってよく人の話わざわざ気に入ってくれてるアクティブな青年だなみたいな感覚だったかな、うんうん、で、人当たり良さそうだな、人当たりっていうのかな、いろんな人に可愛がられそうだなって感じとかを思ったのかな。あで、この前あのうちの母からさ、うちの母も YouTube チェックしてくれるんだけどありがとうございます、チャンネル登録ありがとうございますって感じなんだけど、だからあの川尻くんって性格良さそうでいいよねって言ってた、うん、会ってもいないから、それこそまさにその YouTube の動画から川尻くんに感じられるとこなんじゃない、性格良さそうで可愛がられるみたいなことを言ってたよ。いやまあそう言ってもらえるのはすごく嬉しいですね、うん、この会社入って YouTube やることになるとは最初は思ってなかったです、うんうん、そうだね、いきなり、はい、それなのよくやってくれてるなって思っいやでもすごく今面白くて、はい、なるほど、うんうん、楽しくやってもらえれば、はい、まあ、楽しい場所を作るのが自分の仕事になりつつありますからね、うん、ありがとうございます。